皆さんどうもこんにちは。Google 合同会社サーチクオリティチームシニアサーチエヴァンジェリストの金谷武明と申します。今日は、ご紹介ありました通り、このスライドは2020となってますが、Google 検索最新情報の2019についてお話をしたいと思います。で、この後なんですけれども、今日スライドは撮影は OK です。スライド撮影 OK ですが、ソーシャルですとかブログなどへ のスライドの写真の投稿を控えていただきたい。僕は大丈夫です。なのでGoogle のこの金谷って人はセッション見に行ったよとか今やってるよみたいな感じで投稿いただく分には全然構わないです。僕の写真をつけてです、ね、つけろと言ってるんじゃないですかね。ですので、スライドはぜひですね、むしろ何か メモを取るのであれば写真撮っていただくといいかなと思っております。はい、というわけで進めていきたいと思います。で、今日なんですけれども、改めてハッシュタグ WC 大阪2019となっておりますので、こちらでぜひなんかいろいろ感想などをつぶやいていただければと思います。そして、そうですよね、ちょっと聞いてみたいなと思うんですけど、今まで僕の何らかのイベントで実際にセッションを聞いたことがあるって方はどのぐらいいらっしゃいますか？ありがとうございます。結構多いです。3割ぐらいです。ありがとうございます。僕は一応初めての方もたくさんいらっしゃるだろうなと思いますので自己紹介しますと、Google に入って今13年目、結構経ちました。僕が入った時はまだ Chrome もなかったし Android もなかったしみたいな時代だったんですけど、入った最初は AdWords という当時のですね、今 Google 広告の、チームに入りまして、その後2年半、そのチームにいた後に、検索の仕事に移動しました。で、そのさらに13年遡りますと、前職はゲーム会社の EC サイトのディレクターをしておりました。ですので、いわゆるウェブ、事業者側で、検索ですとかマーケティングですとかいろいろ工夫して、集客をしていた時代があります。じゃあ何をしているのかと申しますと、実際にこうしたイベントに来て皆さんにお話をしたりですとか、あとウェブマスターフォーラムという形で皆さんのご質問を受け付けてお答えしたりですとか、ウェブマスターオフィサはこちら、ちょうど一昨日ですかね、やったんですけれども、オンラインの、オンライン形式の、Q&A を、月1回やっております。そして公式情報、検索についての公式情報はウェブマスター公式ブログで公開しております。で、どんなトピックをやっているかというと、サーチコンソール、モバイルフレンドリー、モバイルファーストインデックス、いわゆる SEO 全般の話であったり、HTTPS、スピードアップデート、AMPPWA、PWA といったような話をカバーしております。で、通常はですね、Google の公式の、チャンネルからいろいろな情報を発信しているんですけれども、こうしたイベントなどについては、僕の個人的な Twitter アカウント、このジャンピング2というとても仕事っぽくない、まさに個人アカウントなんですけれども、を使って告知などしておりますので、よかったらこちら見ていただければと思います。というわけで今日のトピックはこんな感じです。で、今始まる直前に一度話したんですけど、その後いらっしゃった方もいるかもしれないので、もう一度お伝えします。今日ですね、インタラクティブにやろうと思っていて、皆さんといろいろお話をしながらやろうと思っています。で、いろいろ僕の質問に答えて正解するか、僕が挙げてもいいなと思った方にはこちらの去年のイベントで作った T シャツがですね、いくつか余ってましたので、こちらを持ってまいりました。こちらを差し上げたいなと思います。こちらですね。この大阪のイベント向けに作ったこの、Google ダンスというですね、去年やっていたイベントの T シャツをですね、SM、L、XL とあって、4サイズが2枚ずつありますので、8枚あります。8名様にプレゼントします。で、これは、サイズは先着順になりますので、この配った順、引き換え券、僕が 手作りして朝はこうビビビって切ったこの手作りの券を上げた順番ではなくて、僕に取りに来た順番ですので、後で深刻な争いになるかもしれないですけど、そこは当事者間でどちらがよりそのサイズにふさわしいかとか話し合っていただければと思います。半分冗談です。というわけで、すいません、内容に入っていきたいと思います。まず最初ですね、サイトキットの話をしたいと思います。サイトキット、もう使ってるよって方はどのぐらいいらっしゃいますか？よかったら挙手を。
思ったより少ないですね。1割以上くらいいないけど。ありがとうございます。サイトキット知ってるって方はどのくらいいらっしゃいますか？あ、出たのは知ってる。ありがとうございます。4割ぐらいですかね。こちらですね。ちょうど、ワードキャンプの、おそらく東京、今年の11月に開催された東京のイベントの前日ぐらいに出た、一般公開されたんですけれども、このワードプレスの、Google が、公式に、作ったワードプレス用のプラグインとなっておりまして、こちらをご利用いただくことで、Google の、主要な、おそらく皆さんがよく使うサービスという意味で主要なサービスを、簡単に、手軽に導入することができます。そして、例えば、サイトのインプレッション数、検索結果におけるインプレッション数であったり、クリック数、また、何か皆さんのサイトの改善ポイントといったような情報を、一目で見ることができるようなツールとなっております。ですので、ちょっと一部英語のままですけれども、Bringing the Best of Google Tools to WordPress という、なんか日本語に訳すとなんかとっても違和感になっちゃう。なるんであれなんですけど、Google のツールの中で本当にベストなツールをWordPress に持ってきたよと。ですので、それぞれこれまで、それぞれの管理画面にログインして開かなくてはいけなかったようなものを皆さんのダッシュボードで手軽に見ることができるようになりました。で、何ができるようになったかというと、一つ目が Search Console。そして二つ目が Google Analytics。そして三つ目が AdSense。そしてページスピードインサイツと、この4つのツールが、主にこの4つのツールを手軽に使えるようになっております。で、実際にですね、ちょっと今日はもうあまりざっくりとした画面しかないんですけれども、こういった形でですね、実際にこの4つのツールを組み合わせた形で管理画面でパッと見れますので、一目で、例えば、おそらく皆さんの立場、何ですかね、運用している立場からすると、すべての画面がやっぱり一つで見えた方が便利。ざっくりと把握するという意味では、一つ一つを開くよりは、パッと開いて何か問題が起きてないか、いつも通りの成果が出ているかどうかということが見えた方が分かりやすいと思いますので、そういった感じのダッシュボードのトップはいろいろなツールを横断した、重要な情報が表示されております。で、個別にですね、非常にクリックするとそれぞれのツールにも飛べますので、このサイトキットを導入していただいて、ぜひですね、そちらからさらに詳しく見るみたいな形で使っていただくといいのかなと思います。で、この画面ですと、例えば向かって、右側の方はサイト全体の情報です。統計データ。例えばこの、2つ目のサーチファンネルって書いてあるんですけれども、こちらではこのサーチコンソールとアナリティクスのデータがすごく混ざって出てるんですね。ですので、それぞれのこのツールを、2つのツールが1つになっているところのすごく良いケースかなと思うんですけれども、この、例えば、インプレッションがこのぐらいあって、実際にクリックがどのぐらい発生した。ちょっと丁寧に説明すると、このインプレッションというのは、検索結果に皆さんのサイトが表示された回数です。1.3K というのは1300回。1300回表示されて、何らかの形で検索されて、検索結果に表示されたけど、17クリックしかなかったって、ずいぶん少ないですね、これ。1300表示されて17クリック、ちょっとこのサイトはかなり改善の余地がありそうな感じがしますけれども、そういったようなことが、で、右側の2つはアナリティクスのデータなんですね。このユニークビジティングフロムサーチなんで、検索からの、ユニークユーザーが129で、この、バウンスレートが、バウンスレートの日本語訳って今何でしたっけ、94.89% だと。なので、結構高いなとか、いろいろなことが、パッとこの画面で、ツールをまたがって、またいで見ることができます。で、この左側は個別のページのデータなんですね。それぞれ今閲覧しているページの、このダッシュボードにログインした状態で、個別のページを開いた場合に、そちらをクリックしていただくと、上の方の、ツールバーのようなところにこのサイトキットのアイコンがあって、そこをクリックしていただくと、そこから個別のページのデータが分かります。例えば右側の方はサイト全体がどのぐらい表示されたかなんですけれども、左側についてはこのページがどのぐらい検索されたのかといったことが調べることができますので、非常にですね、今まさに開いているページの状態が分かるという意味ですごく便利なツールになったかなと思います。
で、この導入方法は非常に簡単で、実はこれまでも導入していただくことは可能だったんですけれども、結構技術的なスキルが必要だったんですね。今度は普通にクリックしてこのウィザードに沿って進めていただくことで簡単に導入できるようになっております。ただしちょっと英語なので、確かまだこれ日本語化されてないと思いますので、少しわからないところがあるかもしれないですけれども、何か特別なフローがあるわけでもないので、それぞれのツールとの連携を許可しながら進めていく、通常のプラグインの導入のプロセスとあとは同じようなものだと思います。というわけで、こちら本日からこの資料を作られたのがその時だったので、そのまま訳してしまいました。もう皆さんご利用いただけますので、ぜひ試してみてください。ぜひですね、もうすでに試しているよという方は使い勝手などぜひ後ほどこう直してほしいとか、僕に言っていただければ直しますよという意味ではなくて、担当者に伝えることぐらいはできますので、ぜひですねフィードバックいただければと思います。やっぱり便利になったみたいな声もあるとすごくいいなと思うので、はい、というわけで斉藤キットです。よろしいですかね。というわけで、さあ2つ目のここからですね、いろいろなトピックを Q&A 形式でいきますけれども、何か質問形式ですと。さあこんな質問が来ました。あ、すみません、質問はですね、初年のためご紹介しておく、僕が勝手に作ったものです。ただよくいただく質問なので、よくある質問です。もうノーフォローは不要ですか。ノーフォローを設定しても Google が無視するようになるという記事を読んだのですが、本当でしょうか。本当だとすると、もうノーフォローは設定する必要はありませんかというご質問をいただきました。これについて何か私が答えを頼ますという方はいらっしゃれば、ぜひ挙手を。あ、間違ってたらすいません。ノーフォローっていうのは、確かに以前まではGoogle がインデックスをしないシグナルになっていたんですが、直近の発表だと確かノーフォローではなくて違った属性が Google で変更があったかなっていうぐらいの回答です。ありがとうございます。ぜひこちら引き換え券を差し上げましょうか。そうですね、こちらですね、ノーフォローについて正解としては、ノーフォローの取り扱いは変わりましたが、リンクについてのガイドラインは変わっていませんと。なのでちょっとこちらを詳しくご紹介すると、じゃあそもそもノーフォローって何かというと、Google のそもそもアルゴリズムのかなり重要なところで、ランキングなどそのページの評価を決める際に、他のサイト、他のページからのリンク、またはそのページから他のページへのリンクというものをすごく重視しております。そのリンクの関係というものを、考慮して、ランキングを決めている。それだけじゃないんですけれども、それがランキングシグナルの200以上ある中の一つであるですというのは結構有名な話だと思うんですけれども、そのですので、リンクを貼るということは、一つそのリンクを貼ったサイトがそういう検索結果について少し有利になる可能性があるという行為です。ところが、リンクを貼るという行為は実際には好意的な場合ばかりでもないですよ。例えばこのサイトはひどいみたいなことを書きたいときに、そのリンクを貼ったがために、そっちのサイトが検索結果でより表示されるようになってしまうというのは、おそらくその記事を書く方にとっては全然本末転倒になると思いますので、そうしたリンクの効果を渡さない、別の言い方をすると、それを僕らはページランクと呼んでいたんですけれども、このページランクを渡さないようなリンクの貼り方を、僕らはお願いしていました。それが、ノーフォローというものをリンクに設定していただくことで、実際にそのリンクの、ランキングへの効果を、無効にすることができました。で、これは絶対的な指示だったんですね。で、これが指示ではなくて、あくまでも、今後ですね、2つ変更がありまして、このノーフォローを僕らこれまで確実に従っていたんですけれども、あくまでもヒントとして取り扱うようになります。ですので、今後はひょっとしたらその
ノーフォローをつけていても僕らはそのリンクを評価する、プラスに評価するかもしれないし、まあ、実際にその後ノーフォローがついていたものをたどらなかったんですけども、クロール、すみません、ちょっと今日クロールインデックスの細かい話はしないんですが、まあ、クロールというプロセスがあって、そのクローラーがたどらないっていうのが一つの特徴だったんですけれども、そのたどる可能性もあります。というのが、すみません、前提の話です。で、改めてこの回答に戻ると、まあ、リンクについてのガイドラインは変わっていません。あ、質問に戻りましょうか。で、ノーフォローを設定しても Google が無視する。つまり、ノーフォローを設定しても Google が従わなくなる可能性があると。で、これは本当ですかというと、本当です、ね。だけど、ノーフォローを設定する必要がありませんか。必要な時には設定する必要があります。つまり、ノーフォローをつける際のもう一つの重要なケースとしては、例えば有料リンク、お金をもらって発生したリンク、例えば僕らはその今お話しした通りリンクをがたくさんあるページというのは、いろいろなサイトからリンクを受けているページというのは検索結果の評価が高くなる可能性がある。ところが、じゃあたくさんリンクを貼ればいいじゃん、お金払って業者に頼んでたくさん貼ってもらおう、まあ、20年ぐらい前の話ですね、まあ、そういった時代があって、でそういったものはガイドライン違反、このウェブマスター向けガイドラインのリンクのガイドラインに違反するものとして、まあ、指導対策もしくは自動の対策の対象となって、むしろですね、元よりも順位が下がってしまうようなことになります。でなかなか解除されません。ですので、まあ、そういうことはしないようにお願いしていて、特にそのお金を払ったことで記事を書いてもらって、そこからリンクを貼ってもらうというものは、やっぱりお金を払ったことによって発生したリンクですので、そうしたリンクについてもノーフォローをつけるようにお願いしておりました。ですので、このノーフォローが今後ヒントになるんですけれども、このリンクについてのガイドラインは変わっていませんので、ぜひまた今後もつけていただければと思うんですが、ここでもう一つですね、新情報として、この属性、このノーフォロー以外にですね、これまでノーフォローしかなかったんです。このレルノーフォロー一番下しかなかったんですけれども、今スポンサード一番上ですね、スポンサードと UGC、 そしてノーフォローと3つになりました。で簡単にご紹介すると、スポンサードというのはまさにこの広告であったり有料プレイスメント、まあ、有料の記事などのリンクなどからのリンク、この記事はまあ、広告主がお金を払って書いた記事広告で、そこから広告主のサイトへリンクを貼っていますよということを Google に伝えるために、この REL スポンサードというのをつけてください。そして UGC というのは、まあ、日本だとはよく CGM と呼ばれますけれども、まあ、ユーザージェネレーテッドコンテンツ UGC、まあ、例えばフォーラムであったり、まあコメント欄、ブログなどのコメント欄などで皆さんがプラットフォームもしくは事業主側が制御できないようなリンクが発生する可能性がありますけれども、そういったものについては UGC というものをつけていただくと、 Google はそれは、あ、このリンクは UGC が、まあ、生成したものなのなんだということを理解することができるようになります。そして3つ目はこれまで通りのノーフォローで、まあ、この広告であったり有料プレイスメントにはもう該当せず、またコメントやフォーラムでもないようなものでリンクの効果を渡したくないといったものについては、このノーフォローをつける、これまで通りつけてくださいというものです。で、いくつか FAQ があります。でこれはあくまでも新しい変更です、まあ、そう変えていただくと嬉しいなと思うんですけれども、この慌てて変更する必要はないです。皆さんがやらなかったことで何らかの何か順位が下がるですとか何か悪影響があるわけではないです。ですので慌てて変更する必要はないですけれども、今後何か、まあ、サイトを制作する際にはこういったものがを考慮していただけると嬉しいなと思います。そしてこれらの属性は、まあ、このノーフォロー UGC のように組み合わせることが可能です。でこの次の項目につながるんですけれども、広告や有料リンクは引き続きノーフォローかスポンサードを受けていただきたいんですけれども、他の検索エンジンを考慮して組み合わせても OK です。これどういうことかというと、このスポンサーノーフォローかスポンサードをつけていただければいいんですけれども、これはまだあくまでも Google の新しい機能で、例えば Google 以外にも検索エンジンあります。
Google 以外の検索エンジンはノーフォローを引き続きつけないと、他の検索エンジンには有効ではない可能性がありますので、ノーフォロースポンサー、スポンサードのような形で併記していただくのがいいかなと思います。そしてこの変更はすでにランキングへ活用を開始しております。つまり、これまではもうノーフォローがついているとランキングの考慮はしなかったんですけれども、そこは始まっています。ただ、すごい劇的に何かが始まっているというよりは、実際にすごく価値があるコンテンツにもかかわらず、例えばなぜかノーフォローをつけているみたいなケースが結構多く見られたんですね。で、やっぱりリンクのその関係性というのは非常に僕らにとって、そのページの順位などを計算する上で非常に重要ですので、そういった意味でも、この重要なページに対するリンクが、おそらく、まあ、何か、まあ、理由はわからないですね。でもやっぱりノーフォローじゃなくていいんじゃないかみたいなものケースについてランキングへ活用するようになりますので、まだ今後それがどんどん広がっていくのか、実際そんなに多くはないのかってまだ僕らにもわからないですけれども、始まっております。そしてクロールし始めてきちんとインデックスされるようにもなるのは来年の3月1日からとなっております。で、詳しい情報はですね、このヘルプ記事、Google に外部リンクの関係性を伝えるというヘルプ記事がありますので、ぜひこちらをご覧いただければと思います。で、こちらのブログ記事の方はですね、英語となってしまうんですけれども、下の方のブログ記事の方に、今の FAQ も合わせて掲載されておりますので、ぜひそちらをご覧いただければと思います。というわけで次いきます。日本語キーワードハックの話です。なんだこれは。さあ、次の質問です。大量の低品質のリンクを発見しました。サーチコンソールのリンクから外部リンクを見ていると大量の低品質のリンクを発見しました。そのページを見に行ってもきちんと開かないのですが、これはどのように対処すればよいでしょうかというご質問です。さあ、これについてどうすればいいか。ご存知の方いらっしゃいますでしょうか。どうですか。手が上がらないです。あ、これ前提としては自分のサイト、まず自分のサイトでページがなかった場合はまずリディレクトって言って他のページに行くようにするか、Google に要因これはもうカタログしないっていうボタンがあったと思うんで、それを押すかどっちかだと思うんですけど、いかがでしょうか。はい、ちょっと違うんですけれども今からご説明しますので T シャツを差し上げます。後で引き換えに来てください。ありがとうございます。ちょっとですね、よくご質問いただくんですが、あまり知られてないので、今日話題にしたので、全然大丈夫です。これ何かというと、これ実はですね、本質的なハッキングの問題ですと。何言ってるか全然わかんないですよね。で、何かというのをご説明すると、まず最初に、このそもそもサーチコンソールのリンクの機能が何かって話なんですけど、ぜひこのサーチコンソール、皆さん登録されていたら、この g.co/searchconsole 行っていただいて、こちら無料のツールですと。で、皆さんが、一応ご紹介すると、皆さんのサイトの、先ほどのサイトキットの中にも入ってるんですけれども、皆さんのサイトの、検索、Google 検索におけるパフォーマンスを見たりすることができるダッシュボードのようなものですと。例えば、Google 検索でどのぐらい表示されて、どのぐらいクリックされて、平均掲載順位がどのぐらいで、クリック率がどのぐらいなのかみたいなことをページごとであったり、サイト全体であったり、いろいろ調べることができますと。で、このデータは Google のインフラ側のデータですので、他のツールで知ることができませんので、非常に、Search Console を、もし検索からユーザーが来てほしいと思っているのに、Search Console を使っていない方がいらっしゃったら、ぜひ使ってみるといいと思います。で、この Search Console を開くと、この左下の方にこうした形でリンクっていうところがありますので、そちらを開いていただくと、このサイトに関するリンクにまつわる様々な情報を見ることができます。で、先ほどのご質問は、この中に外部からのリンクのサンプルリンクとして表示されるんですけれども、そこに
怪しいリンクがたくさんあったんですね。でどんなリンクだったかというと、例えばこういうサイトが例えば多分大量に検索結果に表示されたりすることがありますと。ちょっとまあパッと見ただけで日本語的に少しおかしい感じがし、するところもあるかもしれないですけれども、何かちょっと単語が詰め込まれていて、でこういったページが、まあ一概に一つのパターンとも言い切れないんですけれども、よくあるのは海外のサイトがハッキングされて、例えばブルガリアとか、よくあるのは .br ですとか .ru ロシアですとか、こういった海外のサイトがハッキングされて日本のサイトのコンテンツが、まあ、そのままコピーされるケースがあるんですね。でこの検索結果のこの例ですと、これちょっとまた別なんですけれども、自動生成されたようなコンテンツになるんですが、まあ、実際に、まあ、日本語の作られたページをそのままコピーされてしまうケースがあります。そしてそのままコピーされているので、その皆さんのサイトの、まあ、そのもちろんコピーの仕方にもよるし、皆さんの設定の仕方にもよるんですけれども、そのままリンクがですね、皆さんのサイトに向いているんですね。ですのでそのハッキングされたロシアのサイトから皆さんのサイトへリンクが貼られたことになってしまうんです。でさらにちょっとややこしいんですが、それをさらにクローキングというテクニックで隠してるんですね。まあ、この辺はちょっと皆さんの分かんない方はへえぐらいに思っていただければと思うんですけど、クローキングというのは Google のクローラーには見せる、クローラーに見せる情報と実際にユーザーに見せる情報が別にして、まあいろいろ発見を遅らせたりですとか、まあ何らかの目的、悪意を持ってやるんですけれども、このケースですと Google のクローラーにはそのコピーしてきた日本語のサイトを見せるので、まあ、日本のユーザーを誘導することができる可能性がありますと。でその一方でそのコンテンツを盗まれた人たちが、あれなんか自分のサイトに変なリンクがあると思ってそのサイトを見に行っても、実はそこで時代レクとして別のサイトに誘導してしまったりするので、もしくはそのサイトが開くんですけれども別のコンテンツを見せるので、404などを見せることで、あれ何もないということで、じゃあ大丈夫なのか、もう大丈夫なんだみたいな感じになるんですね。ところが実際は Google のクローラーにはこの盗んだコンテンツを見せ続けているので、まあ、実際に検索結果に自分たちの盗まれたコンテンツが見知らぬドメイン上に表示され続けると。でそのこの問題はすごく現象としては、このリンクが自社サイトに大量に発生しているのでリンクの問題であるかのようにも感じるし、コンテンツが盗まれているのでコンテンツの問題、著作権の問題のようにも感じますし、すごく難しいんですね。おそらくその具体的なこういった知識がないと何の問題かもわからないし、何のためにやってるかもわからない。でサイトを見に行くと何もない。じゃあどうすればいいのかというと、今お話しした通りこの問題は本質的にはハッキングの問題ですと。ハッキングされたのが全ての根本的な原因なので、このサイトについてぜひですね、 Google にスパムレポートを送ってください。スパムレポートからこれはハッキングですと、ですのでこの不正行為があるウェブページのアドレスというところで、そのハッキングが、まあ、リンクが確認できている、サーチコンソールで表示されている URL などを入れていただいて、それが表示されるような検索のキーワード、まあ、省略なので何か確認できない場合にこう開けていただいても大丈夫です。でその他の詳細のところにハッキングされていますのような形で書いていただくといいかなと思います。というわけで詳しい、この件について詳しい情報はですね、さらにこの日本語キーワードによるハッキングを解決するという、こちらをご覧いただければと思います。さあすいません、残り15分というところでちょっとですねペースを上げます。混合コンテンツについて、混合コンテンツがあると表示されなくなるか、最近今後 Google は混合コンテンツはそのページを表示しなくなるという記事を読んだのですが、それは本当でしょうか。イエスかノーで聞きます。それは本当だと思うか本当じゃないと思うか、どなたか。手を、じゃあどうぞ。
ロームはブロックする。はいか家で。あ、家。正解です。はい、ですね、この、そもそも何の話かもわからない方もいらっしゃるかもしれませんので、簡単にご紹介すると、この、まあ、回答から言うと、ページ自体ではなくて、HTTP でリンクされたコンテンツが読み込まれなくなります。で、どういう話かというと、この、元の記事は、この Google のセキュリティブログというところに載った、この Norm a Mixed Message About HTTPS というところの、この記事が問題で、これどういうものかというと、皆さんのサイトで HTTPS に移行して、サイトたくさんあると思うんですけれども、ただその中に実は HTTP でリンクしたままのコンテンツが残っているケースがあるんですね。で、それは非常にセキュリティ的には危険な状態ですと。まあ、ユーザーを危険な状態にする可能性がある。ユーザーであったり皆さんのサイトを危険な状態にする可能性が残っているということですので、そういったものを、まあ、解決していただきたいなと思っています。で、すでに、例えば JavaScript であったり、iFrame のようなものが HTTP でリンクされているものはもうすでに読み込まれていないんですけれども、一部動画ですとか画像ですとかオーディオなどは HTTP のリンクがまだそのまま表示されています。それを段階的に、ぜひこの記事をご覧いただければと思うんですけれども、強制的にですね、HTTPS として読み込みます。確かこの Google は、Chrome は今後。HTTPS として読み込んだときに、実はもう HTTPS は設定されている場合には読み込めますので、開きますし、HTTPS で開かなかった場合には、そこは何も表示されなくなるということになります。ですので、ぜひですね、そういったものがないかどうかをご確認いただければと思います。で、その詳しい情報としては、この混合コンテンツとはというのと、混合コンテンツの防止という、ちょっと技術的なページとなりますので、エンジニアの方などに、読んでいただければと思うんですけれども、こういったコンテンツもありますので、ぜひ見ていただければと思います。ですので、ページ全、ちょっとですね、このページ全体が読み込まれなくなるんじゃないかっていうふうな誤解が少し広がったので、今日ご紹介しました。さあ、次の問題です。これもちょっとソーシャルで話題になった話なんですが、10年以上前の古い記事の取り扱い。Google は10年以上前の古い記事を検索結果に表示しなくなったという記事を読んだのですが、本当でしょうか？本当だとすると、その理由を教えてください。さあ、本当だと思うかどうかですけれども、この答えを知っている方。嘘です。正解です。ありがとうございます。Google がやっぱり古い記事を紹介しなくなる、検索結果に表示されなくなるという衝撃的な情報が少し検索結果で、じゃなくてソーシャルでですね、確定的に流れてすごく話題になったんですけれども、これは違います。本当ではないですと。10年以上前どころか、20年以上前でも、もっと古いコンテンツでも検索可能です。ちょっと詳しい背景をちょっと省くとして、ぜひちょっといろいろ探していただくと見つかると思いますが、そもそも Google のミッションというものがあって、僕らは世界中の情報を整理して、世界中の人々がアクセスできて使えるようにすることを目指してやっています。で、このミッションをもしきちんと理解していただいていれば、そうした Google が10年以上前の情報を検索結果に表示しなくなったということを読んだとしても、いや、そんなはずはないって思ってもらえるはずだと思うんですよね。Google は世界中の情報を集めているので、1000年前だろうが、2000年前の情報だろうが、表示できるものだったら表示しようとしていますので、なので、そういった情報にも惑わされないようにしていただければと思います。で、ちなみに古いコンテンツを検索する方法っていくつかあって、簡単に手軽に表示されていることを確認する方法というんですかね。この検索結果のところの、検索ボックスのところのツールというところを押していただくと日付を指定することができますので、こういった形で、いついつより前という形で日付をして指定していただいて検索していただくとか、あとはこの、例えばキーワードと一緒にこの before でコロンで日付、年、月、日付という形で日付をしていただくことで、この日付より前の検索結果に絞り込むことが可能です。ただし、日付の判定というのはすごく難しいんです。
なのでこの検索結果にはちょっと笑ってしまうような全然古くない情報が混ざる可能性はあるんですけれども、例えば今年の記事の中に一部、例えば1998年の1月1日にこんなことがあったみたいに書いてあったのが、そこに引きずられて1998年の1月1日の記事としてここに表示される可能性というのはあるんですけれども、そんなもんなんです。僕らも頑張ります。まあ、でも少なくともいろいろ古い情報も見つかりますので結構楽しいです。この90年代の情報とか、こんな企業サイトがこんなウェブサイトだったんだみたいな、僕がやるとすごくなんかよろしくないと思うんですが、ぜひ皆さんの見つけると結構楽しいと思います。コアアップデート、あと2つぐらいですかね。コアアップデートの回復のポイントを教えてください。Google のコアアルゴリズムのアップデートによりサイトのトラフィックが減少しました。早く修正して元に戻したいのですが、ポイントなどありましたら教えてくださいというご質問をいただきます。こちら、こちらすいません、イエスノーじゃないんで、言ってしまいます。こちらですね、ちょっとこの質問に戻ると、コアアップデートって、何か皆さんのサイトに問題があって下がったですとか、皆さんのサイトが何か悪いことをしてしまったので下がった、みたいなものではないので、何か修正して元に戻すとかいうものではないんですね。あくまでも Google が定期的に、不定期的に行っているアルゴリズムの変更があったというだけに過ぎないんですね。ぜひですね、この詳しい情報はこちらの Google のコアアップデートについて Webmaster の皆様が知っておくべきことというのが今年の10月1日にこうしたブログを公開しておりますので、ぜひこちらをご覧いただければと思います。簡単に言うとこんなことを言っています。そもそもコアアップデートとは何か、そして順位が下がった場合はどうすればいいか、でコンテンツの品質を評価するための質問項目、品質評価ガイドラインの理解、 EAT の理解、そして回復までの期間で、特に重要なのはやっぱり順位が下がった場合どうすればいいのか、よいしょ、ストレートに言うとやっぱりコンテンツを改善するしかないんですね。ですので、何か慌ててもうサイト全部直さなきゃいけないですとか、何か怪しい情報につられて何か怪しい施策をするみたいなことに惑わされずに、やっぱり単純にコンテンツを改善するのがことをお勧めしています。で、そのコンテンツが改善すべきかどうかみたいなことをきちんと判断するための基準がこの質問項目として書いてあります。あと、そうですね、付け加えることがあるとすると、この EAT っていうのがなんとなく、なんていうんですかね、いろいろ注目を集めていますけれども、この品質評価ガイドライン、ちょっと今日、すごく細かく話す時間はないんですが、あまりこの品質、これは僕の個人的なおすすめですけれども、あんまりこの品質評価ガイドラインに細かく、引きずられることなく、皆さんが良いと思われるコンテンツ、皆さんのクライアントが良いと思うコンテンツを作るのがいいと思います。やっぱあくまでも品質評価ガイドラインというのは Google がユーザーがこういったものを求めている、ユーザーにとって良いコンテンツってこういうものだよねって思っているものを書いていますので、どんどんそれは変わっていきます。ユーザーは変わります、変わっていきます。ですのでそこに最適化するのではなくて、皆さんのユーザーがどんなものを求めているかというのは、皆さんのクライアントであったり皆さんご自身が日常的に考えているものだと思いますので、そちらの考えに従って作っていただくのがいいと思います。で、詳しい情報は今のブログ記事ですね、こちらの記事をぜひご覧いただければと思います。さあ最後のご質問です。 T シャツがちょいちょい余っているので後でぜひ質問しに来てください。 5G の到来で高速化は不要かという、もうすぐ 5G の時代が到来します。ネットワークが速くなりますのでページの高速化優先順位を下げようと思いますが、何か問題がありますでしょうか。何かここについて、どう思いますか。手を挙げてください。全てのネットワークは常に早い状態でつながるとも限らないので、やはり高速化も必要なと思います。ありがとうございます。いくつかの視点があるんですけれども、
今おっしゃられた通り、すべての、まあ、ネットワークが 5G になったからといって、もう 100% 常にあの 5G で接続されるとも限らない。結構特に例えば海外とか行くと、結構 3G の回線とか行くと、今重いサイトとかを皆さん、あの1回でも海外行って 3G で見てみたら、あ、海外行かなくてもいいですね。3G で見てみるといいと思うんです。重いサイトはもういつまでたっても開かないサイト結構あるんです。あの日本のサイトとかで。で、他にもですね、このネットワークのが速くなることが解決しないことってあるんです。で、例えば新幹線が何ですか、あのどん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 速くなったとしても、例えばどっかの停車駅の停車時間が長かったら到着時間で速くならないじゃないですか。それと同じことで、この高速化の観点っていうのはこのネットワークのスピードだけじゃないんです。で、それちょっとご紹介すると、まあ、このページスピードインサイツというツールがありますので、これも実はサイトキットに含まれています。なのでサイトキットぜひ使ってくださいっていうあの宣伝でもあるんですが、このページスピードインサイツを使っていただいて、僕らのブログをやると、この57っていうなんか結構低いスコアだなと思って驚いたんですけれども、まあこんなスコアになりますと。で、この中に改善できる項目とかいろいろ出てきまして、この改善項目を見ると、例えばサーバー応答時間の短縮というところの、この TTFB というところがあって、ここを見ると、例えば 0.48S、0.48 秒改善できるって相当な改善の余地があるなと思うんですけれども、どういうものかというと、最初の1バイトが返ってくるまで、サーバーにリクエストを送って何か最初の1バイトが返ってくるまでの時間が結構時間がかかっていると。で、これはなぜ時間がかかっているかというと、ネットワークの問題じゃないです。ネットワークが遅いからなかなか届かないんじゃなくて、あのサーバーのセッティングであったり、まあ、セッティングっていう表現が一番正しいかもしれない、あの分かりやすいかもしれないですけれども、そのサーバーをよりチューニングすることでこの時間を早くすることができると。で、これは 5G とあんま関係ないので、なので 5G の時代が来ても、もしこういった項目が遅ければこのページは遅いんです。なので僕らは改善しなきゃいけないんです、これは、ということなので、ぜひですね、皆さんもあのページの高速化はやっぱりユーザーが、特にスマホユーザーがやっぱりストレスに感じる重要なポイントですので、こちらは常に見直していただくことがいいなと思います。というわけで、ぜひこちらのページスピードインサイトを使っていただければと思います。はい、というわけで今後の情報収集について1分で話します。写真撮っておいてくださいと。ウェブマスター向け検索の情報は今後ぜひですね、この g.co/webmasters から見てください。一応基本的にはこちらからほとんどの情報にアクセスできるようになっているはずです。そして何か公式の情報については Google Webmaster 向け公式ブログを見てください。こちらで公式情報を発信しております。もし今日、まあ、いわゆる SEO みたいな話は一言も話していないんですけれども、もしそういったものに関心がある方は、ぜひこちらの検索エンジン最適化、過去 SEO スターターガイドというのを読んでみてください。なんかいわゆる世間で言われている SEO というものと、僕らが考えている SEO というものが随分違うなと思っていただけるんじゃないかなと思います。SEO という謎の魔法はないんですよ。そして何かご質問がある際には、この Google Webmaster Help Forum でご質問ください。こちらはですね、ユーザーフォーラムとなっておりまして、僕らが必ずしも回答しますという場所ではないんですけれども、こちら、非常に詳しい方々が参加していますので、ぜひこちらをご利用いただければと思います。こちらですね、僕の、この前にいる2人は、僕わかりますよね、赤いシャツ着ての僕なんですけれども、隣にいるのは僕の相棒のアンナさんと2人でこのオフィス、あの、フォーラムであったりオフィスを行っているんですが、後ろにいる方々がそのフォーラムの非常によく詳しく、参加していただいている一般ユーザーの方々で、特に僕の後ろにいる顔を横に傾けているあのこのおじさんはですね、あの海外 SEO 情報ブログというのを運営されている鈴木健一さんという方で、実はあの結構有名な方であったりして、なんかいろいろな方々がそれぞれ あのアナリティクスに詳しい方であったり、まあ、海外の情報に詳しい方であったり、代理店だったり、あの事業会社側の方であったり、いろんな方々が参加しているので、ぜひですね、こちらでご質問いただければと思います。
でもう一つですね、僕とこの、まあ、今ご紹介した相棒アンナさんと2人で、まあ、毎月行っているウェブマスターオフィスアワーというものがありますので、ぜひですねこちらもご覧いただければと思います。直近では一昨日かな、木曜日にやったと思います。で次回は12月17日月曜日の12時を予定しております。あ、12月すみません火曜日だった気がします。これ僕の書き間違いですね、ごめんなさい。火曜日だったと思います。あの日付が正しいです、12月17日です。火曜日ですか、火曜日です。これが年内最後のオフィスアワーとなります。ぜひこちらをご覧いただければと思います。でそういったこのオフィスアワーであったりイベントの情報というのはこの僕の、まあ、個人的なツイッターから発信することが多いのでぜひこちらはあの定期的にチェックしていただければと思います。というわけで本日は私のセッション以上となります。本日はご清聴ありがとうございました。